こんにちは皆さん。そしてチベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルと申します。チベット、ダライラマ法王、そして CGA に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ベンバズリン出席大臣は新しいチベット博物館の落成式に出席しました。ナンシー・ペロシ下院議長は米国の北京冬季オリンピックに関する公聴会では中国の人権侵害について証言しました。チベットハウスブラジルはチベット短歌会を開催しました。フランスでチベット支援活動ダウンアダプションキャンペーンが復活して EU アドボケシー担当官の陸人玄関氏がオンラインミーティングに参加しました。アリア大王は日本チベット国会議員連盟の役員会に出席してチベットを含む人権状況に対する国会決議の採択に謝意を述べました。日本の仏教系支援団体スーパーサンガが北京オリンピック開幕日には中国大使館でチベットの仏教控えなどに対する抗議活動を行いました。チベット事務局台湾のバワ・ケルセン代表は昨年10月からチベット仏教と文化に関するさまざまな活動に参加しています。北京冬季オリンピック開幕日の2月4日、ジャネーブでチベット人元政治犯トゥヌ・ワンシン氏のドキュメンタリー映画「ジグデル恐怖を乗り越えて」を上映しました。オーストラリアとニュージーランドでもチベット人らによる北京冬季オリンピック反対デモが開催されました。ペンバースリン出席大臣は2月9日水曜日、ダラムサラで新しいチベット博物館の落成式に出席しました。これは中央チベット政権による大規模プロジェクトの一つです。このプロジェクトはチベットの文化遺産の保護に加えて検閲なしのチベットの歴史を世界に広めることを目的に、元出席大臣のロブサンセンゲ博士の主導で2017年の第15期内閣で発案されたものです。落成式には各省庁の大臣、ドルマツリン副議長、亡命議会議員、ダラムサラを拠点する NGO の代表者らが来賓として出席しました。なお、憲法ソナムテンペル議長は執勤を訪問中で不在でした。ペンバズリン出席大臣はダライラマ保護の指導と先見性のあるリーダーシップのおかげで我々のすべての素晴らしい業績が実現したことを強調し、方法が健康であることを世界中のチベット人、特に国内のチベット人に安心させるために落成式で講演を行いました。가샤 겐키부터는 슈에지 가린스나 진흥 콘스템고 침부초 안데찰리아 구수 대탕 아니베데 구hul르 체체 도시니 슈유 체체디 세부치 다른직 슈약 더가청송 また財政援助をしてくれた寄付者や専門家、技術者らに感謝し、博物館の落成を成功させるために元議会とロブサンセンゲ元出席大臣を称賛しました。情報国際関係省のノルジンローマ大臣はチベット博物館はチベットの政治的闘争の歴史を把握するための入り口であり、チベット国内の真実を検閲なしで表現しているものだと強調しました。チベットとチベット人を表現すること、さらに自分たちの物語を語る権利を取り戻すことを目的としてますと説明しました。In this new Tibet Museum, we have 10 different permanent sections, which includes introduction to Tibet, history and His Holiness life and legacy, then invasion section, resistance, escape, exile,
contemporary Tibet environment and being Tibetan. And then we also have one section on temporary exhibitions. Right now the exhibition which we showcase in that section is exhibition on the Tibetan national flag. So in this section we are in future we are going to plan like a temporary exhibition every 3-6 months, as well as this space will be used to host the other Tibetan and non-Tibetan who want to showcase their exhibition in art, for photographs and installation. And then we have also documentary screening hall where we are going to screen Tibet documentary every day at 3 p.m. and we'll also host a Tibet awareness talk series every week. ナンシー・ペロシ下院議長は2月3日木曜日、アメリカ合衆国の中国問題に関する連邦議会行政府委員会 CECC が開催した北京冬季オリンピックに関する交渉会で証言しました。ペロシ議長は、米国と国際社会は中国によるウイグル人、チベット人、香港人に対する重大な人権侵害と大量虐殺の事実をしています。商業的利益をもとに中国に対して沈黙するのであれば、他のどこにおいても人権侵害に対して言及する道徳的な権威を失うことになると宣言しました。オリンピック開催中には、米国議会は中国に対してその制限下で苦しむ人々の人権を守るために明確な行動を取ることを承認しました。ペロシ議長は最後には、中国の政権下で苦しんでいるすべての人々へ、アメリカはあなたたちを見ている。アメリカはあなたたちと共にある。アメリカはあなたたちのために戦い続けると述べ、発言を締めくくりました。チベットハウスブラジルでは2月3日木曜日にチベットの短歌会の開会式を行いました。式典にはサウパウロ市文化局長のアライン・トレース氏が出席しました。トレース氏はスピーチでは、芸術は社会を変えるツールであり、知識の源であると強調して、チベットハウスの文化活動への支援を約束しました。短歌会は2020年3月のパンデミック発生とロックダウン以来、ブラジル・チベットハウスにおける初めての対面イベントです。短歌会は2月17日までの15日間行われ、キュレーターでもあるヒマラヤのアーティストナワン・ロテ氏による2つのアートリート兼ワークショップが行われます。EU アトバガシ担当官の陸人玄関氏は、ダウンアダプションキャンペーンを復活させ、欧州と世界の他の地域に拡大する可能性について議論するオンライン会議に参加しました。玄関はフランス南部西のサレス・シュール・ガロンヌ市のジャンルイ・ハリウラ市長の初対では会議に参加しました。ダウンアダプションキャンペーンとは、ハリウラ市長がフランスのチベット支援団体フランスチベット協会と共同で始めたもので、チベットのアイデンティティと文化の保護に対する草の根の支持を集め、チベットの秩序に国際的な焦点を当て、注目を集めることを目的としています。アトパガ市担当官の玄関氏は、中国政府がチベットのアイデンティティと文化を破壊するためにあらゆる手段を講じている現在、このキャンペーンの復活と拡大を目指すハリウラ市長の統率力を称賛し、感謝しました。また、このような取り組みはチベットとチベット人への支援と優良を示すものですと述べました。日本チベット国会議員連盟は2月7日月曜日、東京永田町の衆議院議員会館では役員会を開催しました。これは日本の国会ではウイグルやチベットその他の占領地域における重大な人権侵害について中国を非難する新疆ウイグル自治区などでの人権状況に対する国会決議が採択されたことを受けて開催されたものです。役員会にはダライ・ラマ保護
日本代表部事務所の代表アリア・サワンゲルボ博士も出席して、中国共産党政権による人権侵害を非難するために国会議員の皆様が支援してくださったことに、すべてのチベット人非占領地域の人々を代表して陳謝しました。またこの非難決議は中国共産党政権に対して世界は注視しており、いつまでも残忍な政策を続けることはできないという強いメッセージとなるだろうと述べました。自民党の石川昭正議員が日本チベット国会議員連盟の新事務所局長に就任してこの日の司会を務めました。昭正氏はこのフォーラムを精一杯活気づけるよう誠心誠意努力することを表明しました。連盟議長の下村博文氏は有谷大王を含めた出席者らを歓迎して先日の人権侵害非難決議について説明しました。有谷大王は日本語版チベット侵略中国共産党100の残虐行為と英語版の著書 Harnessing the Dragon's Fume 竜の毒斬りを晴らすを分布して簡単な内容説明を行いました。当日はおよそ19名の国会議員およびその代理人が出席しました。で、ダライ・ラマ保護日本代表部事務所のジグメ・ツデン氏が有谷さんと同行して会議に参加しました。日本の仏教系支援団体スーパー参加の副代表2名がダライ・ラマ保護日本代表部事務所を訪問して有谷代表と面会しました。スーパー参加の副代表林周英氏と小林周英氏は中国共産党による東チベットの漢地域断固におけるおよそ30メートルの仏像とおよそ9メートルの弥勒菩薩像45個のマニ車および仏教学校の取り壊しなどに対する衝撃と遺憾の意を表明しました。また残忍な中国政権下で苦しむチベット人たちへの連帯を表明する書簡を手渡しました。そしてスーパー参加の小林氏と幹部の若尾氏は北京オリンピック開幕日の2月4日にチベット人、ウイグル人、南モンゴル人、香港人らと共に東京の中国大使館前で抗議デモに参列してチベットにおける信教の自由の侵害を糾弾する抗議文を読み上げて提出しました。有谷代表はスーパー参加の副代表らの来訪に謝意を述べて、この重要な局面における彼らの憂慮と支援に感謝しました。チベット事務局台湾のバワ・ギャルセン・ギャルセン代表は昨年10月からチベット仏教と文化に関するさまざまな活動に参加しています。昨年10月から12月にかけて台湾大学と台湾平和研究所が開催したチベットにおける人権侵害やチベット問題に関する一連の会議と討論会に参加しました。2021年12月21日には台湾文化庁の招きで第7世ジャンギャ・リンポチに捧げる新しい記念碑の落成式に出席し、台湾文化部部長、副部長、そして元部長らと会見しました。今年1月には台湾クリスト教教会の指導者とも会談しました。また2月5日土曜日に宜蘭県で開催されたチベット仏教短歌法輪に関する展示会に出席しました。この展示会にはダッポ・シェラプ・リンポチェをはじめ多くの中国学者や芸術家らも出席しました。スイスのチベット人グループは2022年北京冬季オリンピックの開幕日にジャネーブの国際協会会館ではチベット人元政治犯であるトゥンル・ワンジン氏のドキュメンタリー映画「ジグデル恐怖を乗り越えて」を上映しました。上映後1時間に及ぶ監督とのトークセッションが行われました。チベットで抑圧された人たちの声を守るための精力的な
活動が認められ、トゥンルワンシン氏が国際報道自由賞を含むいくつかの国際的な権威のある賞を受賞しています。今週初めには2022年のノーベル平和賞候補にもノミネートされました。このイベントにはスイスチベット議員連盟のニコラス・ワルター共同会長とスイスチベット議員連盟のメンバーである衆議院会議員のカルロ・ソマロガ氏が参加しました。またチベット文明議会欧州議員のトゥプテン・ワンシン氏とトゥプテン・ギャス氏、チベット事務局ジャネーブのチミリクズン代表、スタッフのデンジン・チョサン氏、そしてガルデン・ソム氏もイベントに参加しました。2月4日、北京冬季オリンピックの開会式当日、世界各地で大会ボイコットを呼びかけるグローバルアクションデモが行われました。オーストラリアのキャンベラでは、チベット人とチベット支援者が中国大使館前で抗議行動を行い、中国共産党がチベット人、ウイグル人、香港人、台湾人、ホリンコ学習者、そして中国市民に対して行っている人権侵害について訴えました。ニュージーランド、オークランドのチベット人コミュニティは今月4日金曜日、在オークランド中国総領事館の前で北京冬季オリンピックに対する平和的な抗議行動を行いました。この抗議行動には50人以上が参加して、中国チベット友好協会とチベット友の会のメンバーらも参加していました。中国の知識人で反体制派のチェン・ウェジアン氏も参加し、抗議者たちに講演を行いました。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴どうもありがとうございました。次回また会いましょう。良い週末をお過ごしください。